柏木さんです。こんにちは。はい、こんにちは。おはようございます。今日一発目の配信ということで、はい、今まさに後ろに見えている熊本城行ってきました。じゃあ熊本城朝から行ってきました。いかがでした？いや、私隣で熊本にもあのコンサートだったりプライベートでも来たことあったんですけど、熊本城初めてだったのでしっかり案内していただきました。本当ある方、すごく特徴のある方にいっぱいご案内していただいて、どんな方だったですか？とても歴史を感じる同じ鹿児島のある方です。ちょっとそれは番組を見ての、そうですね、めちゃくちゃかっこいいある方が案内してくださって、でもう震災で、なんていうんですか、熊本城のその結構大変な状況とか見てて、実際初めてその後来て、でももう復興が始まってるところもあったりとか、あとはでもまだそのまま形が残されてたりとかするところもあって、あと10年以上かけてこうどんどん復興に向かっていくということだったので、なんかその歴史の途中をしっかり見ることができてすごい来れてよかったです。熊本に来られたのはどれぐらいぶりですか？はい、7年ぶりぐらいですかね。多分2014年に AKB のコンサートと、あと新幹線のロケで一瞬だけその熊本駅に停車してる間だけ熊本駅に降りてまたすぐ乗るっていうのですごい、でも久しぶりです。すごいですね、昭和のアイドルみたいですね。大忙しそこで。そうですね、なので熊本かなり久しぶりに来ました。今日そのさっきの特別な人の他に、はい、もうお一方というか、はい、もうっていうか、もう一方、そうですね、お会いしましたね。はい、そうです、特別ゲストで、私はお久しぶりな方でした。もう行っちゃいましょうか。いいですか？いいですよ。くまモンに会いました。めっちゃか超元気でしたね、朝からめちゃくちゃ元気で、ベンチに熊本城のお城から出てきたらちょうどベンチに座ってて、くまモンが一緒にコミュニケーションとってめちゃくちゃ元気でした。やっぱ熊本どこ行ってもくまモン、ね、たくさんいるから相当写真撮りましたよ、私熊本でくまモンの。でも本物に会えてめちゃ嬉しかったです。いや、でも本当にくまモン朝まだ早いんですよね、実はね、これ今まだ9時で、まあ9時で、そうです ね、この前にも撮ったので大変ですね、くまモン。朝の割にはめちゃくちゃ元気でびっくりしました。めっちゃ元気でした。ある踊りを見せてくれたのでちょっと使われるか分かんないですけど、めちゃくちゃサービス精神旺盛でしたね、くまモン。いや、地震から、まあ、この5年経って、うんうん、まあ、この熊本城というところをスタートして、まあ、はい、キュン旅キャラバン九州沖縄元気にしようっていうコンセプトなんですけど、はいはい、これから行くのは、はい、これから、あれもう行っていいんですよね。いいですよ、何に乗ってもいいですよ。キャンピングカーに乗って、キュンピングカーって言うんです、あれ、キュンピングカーって言うんですか？かわいい。キュンピングカーに乗って、もう県も言っていいってことですよね。いいですよ。この後熊本から鹿児島に行きます。鹿児島のとある場所、何か所か行きますよね。そうですね、私の馴染みがある場所もありますし、初めて行くところもありますし、まあ、地元なので楽しみですね、めちゃくちゃ。そうですね、はい、地元にじゃあ今から帰ってまたそこで配信をしたいと思います、はい、あ、するんですね。はい、とある場所、とある場所で、とある場所で配信、はい、じゃあまたお知らせして、はい、皆さんお暇だったらぜひぜひ覗いてほしいなと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。じゃあ移動します。